悟りを開く過去、現在、未来を見通す力、大川隆法第二章、悟りを開く丸二。七、悟りを開くとは、神仏と一体となること。このあたりについては、玉石混交の世界なので、難しいことは難しいのですが、悟りに付随するいろいろな超能力もあることはあります。釈尊も菩提樹下で三世を見通すというようなことをやっています。天元通で天界を見通したり、宿命通で運命を見通したりというようなこともやってはいるので、そうした超能力を得たことは間違いありません。なぜそうなるのかは分かりませんが、悟りを開くということは、肉体を持って生きてはいるけれども、結局生きながらにして神や仏と言われる超越的な存在と一体になること、共通することになるので、本来なら神仏が持っているような能力をその何割かはわからないけれども、生きながらにして持つことになるということでしょう。そういうことがあるということだと思います。ただ、あまりそちらの方に行き過ぎてもいけないので、私も教えの方もきちっとしなければいけないと思ってやってはいます。いずれにせよ、そういう世界があるということです。悟りを開くにあたりまして、この悟りを開く丸2で述べておきたかったのは、次のようなことです。悟りには、そうした超自然的な能力、魂の兄弟の力や、あるいは霊能力、感知財能力等が付随してくることもあるし、また逆に悪いものに支配されたり、翻弄されたりすることもあるので、謙虚でなければいけないし、信仰心ややはり三方帰依の姿勢は大事だということです。打たれ強くもならなければいけないと思います。あまり感情の起伏が激しすぎると、やはり霊能者としてはダメになる可能性が高いと思うので、そうしたことも老婆心ながら付け加えておきます。なお、今までの宗教と幸福の科学には一定の違いがあるということは理解しておいてほしいと思いますが、その部分については何かの宗教を信じているからといって皆が理解できるわけではありません。それがわかるところまでやはり伝道活動等の中において説明を加えていく努力も必要だと思っています。法話は以上とします。ありがとうございました。